おっす、皆さん、ズケツナイトです。今日はちょっと久しぶりですよね。日本版のレビューがちょっと時間かかれたのに、いろいろので忙しかったから。でも最近ばかりすごく面白いの方が、郵便で来ました。前にご注文したのやつとか、なんとか久しぶりのやつ、ちょっと珍しいにゆっくりなってると、もう作るの会社が全然ない。ちょっとレプリカがあるかもしれないけど、いろいろ日本の友達とか確認して、よく誰でも聞いたことない。一人だけの友達、ああ、それは、なんとか、マッドマックス、フィアリーロード、2015年の映画のベストじゃないかと、大体ですけど、本当に名前とちょっと久しぶりの話の、なんとか、歴史もあるし、と、なんとか、いろいろのデザインのことは、今日でもまだ作ってます。これは、南アフリカ防衛軍用の、P83 のバトルジャケット。ちょっと面白い。83の、なんか1983年にこのデザインは完成でした。あと、このジャケット、今の入ってるのジャケットは1984年に作ったのやつです。もう38歳のジャケット。もう確かに古すぎるじゃないか、よく聞くけど、まだやってるのデザインのことがありますよね。じゃあ、このジャケット、いろいろ、まあ、大体快適ですけど、いっぱいのギアが入ってるけど、まだ快適とできることが本当にちょっと多いですよね。もうデザインのためとか、別のできるのことはよくパウチが多いさ。じゃあ、どのくらいパウチとかデザインはマテリアルとか、全部はガンドラの、なんだか、線のやつ、ガンドラ1000。そのなんとか強いの無敵みたいな、もう38歳のでも大きい傷があまりないとか、まだ涼しいと快適のやつですよね。パウチは本当にマガジンいっぱい持つとか、水もできるし、でも確かにアフリカがよく暑いですから、水が大切なものとかあるのに、でも今の時代でもできることがいっぱいあります。じゃあ、とりあえず3ピースのデザイン、左右と背中のデザインです。後ろを見たら確かにすぐにマッドマックスツリーロードが見たことあれば、ちょっと分かりやすい。いろいろ別のなんとか映画もあるし、でもその以外があまり何も聞かないのやつですよね。よく日本のサバゲーの興味の人とか、なんかギア興味の人がよくいろいろの種類ギアが分かるから、それで初めて来たですよが来たので、そんなに珍しいのやつかなと思ってたし。じゃあ、デザインってさ、こっちのちょっと高いの買ったの方はマガジンパッチと、この時でも昔の時でもこっちにはディバイダーのマテリアルある。それでマガジンはカタカタしないのために。でももっと大きいの FN ファールのマガジンパウチですけど、ちゃんと M4 の556マガジンパウチでもできますよね。と、マジックテープがよく使ってる。そのバックルスとかっていうナイロンが使ってなかったから、マジックテープはよく人気になったんですよね。今はだいたいクライデックスのインサートとか、そのバンジーが人気ですけど、このマジックテープが超使いやすいと、まあ、僕は解体の時代はそれしかなかったですよね。もうこっちで2個と、こっちで2個、こっちでペンとか小さいのフレアとかが入れるのパウチありますよね。もうこっちでクリップは2つだけ、この上の方がないから、これはちょっとだけ動けるけど、あまりガガーンと問題ないですよね。次には、こっちに、手榴弾パウチは2個。手榴弾以外、タバコとか、カンパスとかが使いやすいですね。今、普通の、ハイパワーボールが入ってます。でも、それ、この方で、なんとか、体があまり、くっついてないけど、手はまだちゃんと前にできるし、これでもできるし、あまり邪魔しない。もっと邪魔すると思ったんですけど、あまり邪魔しないと、この、フリースペース、けど、この方にマガジンパウチがあれば、手榴弾パウチもあれば、そのストックがもうちょっと使えそう。いつもやりたいの場所は今マガジンパウチがちょっと邪魔してるけど、このもうちょっと右
の方でもちょっと使いますよね。まだ使えるけど、もうちょっとだけ使いづらい。でもあまりそんなに大きい問題ないけど、なかったらちょっと嬉しいですよね。まあ確かに38年前のベストですから、時間が早いよね。このパウチには、GP パウチ、General Purpose パウチ、何でもかんでも入れる、食事のものとか、バイナキュラーズ、遠いの確認のできるし、いろいろできる。この次には、これ2個あると、2リットルのアフリカのデザインのカンティーン。じゃよく四角の箱みたいのデザインとキャップは上に、キャップはこっちに入れて、今はそのカンティーンが持ってないけど、なんとかタワーがいっぱい入れたのに、もうよく大きいのなんとかヒップまで出てるので、でもこの上ねさ、このフラップもあるし、これ開けたらちょっとダンプパウチみたいの感じるでしょうね。それとこの全部のバックルスはこのなんとかリードのバックルスとかいろいろあるので、これはちょっと開けづらいけど、水が大切からなくならないの方がいいけど、確かに水よく飲むアフリカのに、これが一つはよく空いてると簡単に自分で水が取れると飲める感じるところで、ね、あちょっと分かりづらいよね。これしたら、そうそう、これを開けて、そのストラップを全部開けたらちょっと時間かかるけど、今はただ玉いっぱい入ってるのね。まあ、機関銃が大切なものから、弾いっぱい持つの方がいいんじゃないかと、それ、機関銃にあげて、と、続けるでしょうね。でも、まあ、大体、その感じ。本当に、いっぱいが入れるさ。この、でっかいのやつ、そのままで開けたら、ダンプパウチみたいな感じで、これを入れて、何でもかんでも見つけたものを、そのままで入れてもいいでしょうね。これがこっちだよね。そうそう、パウチ、このパウチでよく水を、そのパウチの前でも、もっとまたマガジンにありますよね。マガジン、また2個とディバイダーもまたある。反対にはこっちは GP パウチじゃなくて、そのスモークグレネードパウチ、ケイモリーのパウチ、逃げるのための、それとか何でもかんでもシグナルとかできるのパウチですよね。でもこのパウチはそれ使えなかったでもマガジンもちゃんと入りやすい、まあ、このマガジンが一番早いに使えるとか、もっと床で戦っていると、あ、これが取られない、これ、ね、便利になるんですよね。こっちにも同じやつが今箱だけ、普通の箱が入ってる、その分かりやすいのために、でも同じのやつですよね、このマジックテープのやつ。あとでもっと綺麗に見えるのね。まだ入ってるとちょっと説明づらいですよね。この後ろのパウチもそのトップの方は、マジックテープの穴があるので、でもそれで今水で使ってるさ、そのままでこっちに今まだ缶ディンが持ってないから水が持ってないといけないと、すごく便利なサイズで3リットルに入れる、うん、ああ今日はさすが暑いよね。こっちでもこの自体みたいのカムルバッグは使いやすい。その昔の時は全然なかったですけど、あっちのパウチがあると、オリジナルの目的は大体無線機のパウチでも、この右のパウチでも無線機のパウチになった。その同じのマジックテープあったから、そのままで無線機入れたらなんとかそのアンテナが出して、まあ、使いやすいです。ただ上のパウチがよくなんとか無線機のデザインだけどさ、機関銃のスペアベルルとかあれば、隣の人は取って、と、バババババ、リローディング中の時にベルル取って、と、スペアのパチンもできるが、ちょっと使いやすいですよね。他には、もう一つ、この、左の方で、こっちに、チーズのパウチ、そのままで入ってるので、チーズのパウチ、いろいろチーズとか、特別ペーパーワークとか、何でもかんでも入れるのパウチですよね。ちょっとスペースはあるので、最後にはこの下の方はなんとか食事とか食べ物と自分でも取れるが素晴らしいのやつですよね。そう、これ腰のパウチ、背中のパウチはちょっと違うので、こっちに入ってるから
ちょっと時間かかるのに友達が助かったらちょっと助かるけど、スタシオ食事にも入れるし、本当に素晴らしいのデザインと思います。それでそんなに古いでもまだ有名ですよね。このバックルス古いのやつダメージがあるからいろいろ交換がまだやりやすいですけどな。じゃとりあえずこれを一回取りましょう。そう、こっちのでデザインの情報、スペシフィコ IPTY Limited Vest Ammunition P83 1984年、その後は5月かな、それ名前を書けるし、このメッシュのマテリアルがなんか見たことあるけど、なんとか名前覚えてない。快適ですけど悪くない。このバックルは壊れたから簡単に別のスイッチしたのであまり問題ないですよね。こっちにはバックルスもありますよ。このパチ、水とかいろいろ入ってる。こっちにはこのマジックテープがあるので、この取りづらいのやつがあります。この反対の方でこれにも開けたら、こっちでマジックテープの方で、このこれは大きいパウチですよね。後ろの方、こっちにでかい今カムルバッグ入ってる同じのと、こっちの方でジッパーにありますよ。こっちにもジッパーが使っている。こんなのはストラッピングが使ったら、もう一つのなんとかねえねえ袋、マットとか袋といろいろ使いますよね。中のデザインにも、これはその快適のやついっぱい入ってるの、パディングですよね。こっちの方でそのクリップ数がいっぱいあるからいろいろ入っていて、とナイフとかはよく便利とか入りやすい。この上のは使えるの方がちょっと何に使えるかわからないんですけど、これちゃんときれいにやらないと、これはこれでのやつが本当に失礼とティンティンティンばっかりが入ってたと大変でしたよね。とストラップはこれで一番やりやすいのをセッティングして、このエクストラマテリアルはそのままで後ろに出て、そのマガジンパウチが後ろのちょっと空いてるから、なんとか重さが守るのために、これがパディングが続けると、これがフィーダー、これで持ってると、体が減ってないとちょっと重くになりますよね。もうこれは前のマジックテープはオリジナルので、でも壊れたからそのままでエレクトリカルテープはあまり必要ないからさ。じゃあレビューはだいたいそのままで、本当に面白いのベストと使いやすい、必要な時そのままで入ってバーン OK と、クリップスも簡単にやってパチンパチン準備 OK ゴー、つまりですよね。じゃあレビューは今日はそのままでやりましょうね。ちょっと短いの守らないといけないさ。じゃあみんなは何とか質問あれば、そのままでコメントでやってください。でもレビューはこのかっこいいのやつ、古いでもまだかっこいいとデザインが続けてるやつが素晴らしいですね。じゃあ皆さんお疲れ様です。これは、まあ、何でもかんでも使えるので、とかハイキングとかマガジンが持てないと別のものを入れたら何でもかんでも持つ、なんとかカバンより入れるものが多いかもしれない。じゃあ皆さん今日はそのままでです。ビデオ見てありがとうございました。とまた今度に、サバゲに会いましょう。お疲れ様です。